さてやるか。変装して潜り込もうとした銀時たちだが、すぐに発覚してしまう。どうやら猿芝居は全部無駄だったようだな。嬉しいね、遊女総出の掃除巻いた男冥利に尽きる。だが高貧乳ばかりじゃ今日も冷めるってもんだ。女はやっぱり爆乳でござんしょ。さあ楽しいパーティーの始まりだ。そんじゃ、めんどくせえな。突入だ、行くぞてめえら。君すまんね。んなこと言う暇あったらさっさと生徒のこと言ってこい。めんどくせえな。終わった終わった。なんとか退けましたね。このまま一気に突っ走る。ここでしばらく食い止める。先に行きなし。お前死ぬ気あるか。部下のしつけは頭がするさ。火種をよこせ。おめえと一緒に亡くなられちゃ困るんだよ。こいつが使えなくなるだろう。最後になるやもしれん一服。ダメだ、さっさとよこせ。銀さん本当に置いてくつもりですか。そんなに空いたきゃ戻ってこい。必ず戻って吸いに来い。さっさと戻ってこねえとしゃぶり倒すからな。銀ちゃん、ぬしらも早く行け。そう、ワッチはヒノアを命を賭して守る番人。ワッチの太陽を、吉原の太陽を、吉原に光を導く太陽を。死ぬる覚悟はできた。どこからなりとも来るがいい。何人たりとこれより先には通さぬぞ。太陽が万人つくよ、参る。てめえらみてえのに構ってる暇はねえんだよ。誰かと思えばおたくら、あのガキを連れ回してた連中じゃねえか。
生きていたとはいやはや恐れ入ったね。団長が聞いたら喜びそうな連中だ。地球さんにも少しは骨のあるやつがいたって。誰が地球さんあるか。こんな田舎者たちと一緒にすんなよ。こちとら根っからのシティハネ。行ってください、銀さん。カグラちゃんは僕が守ります。おめえら待ち合わせ場所は分かってんだろうか。おい、次会う時は木の下で。めんどくせえな。さて、生徒はどこだ。まずはそこら辺の奴らから聞いて回るか。おい、セータはどこにいる。あのガキかい。知らないよ。めんどくせえな。王戦だと。もう少し調べてみよう。宝泉の居場所はどこだ。宝泉様は次だ。宝泉がどこにいるか知ってるか。宝泉様は大広間にいるはずだ。そうか、大広間。そこに生徒。おいおい、どんだけ出てくるんだよ。
扉が閉まってやがら。仕方ねえ、順番に潰していくか。しつけんだよ、てめえら。俺には勝てねえぜ。完了と。あと一つだな。楽勝だぜ。終わりだな。そんじゃ行くぜ。待ってろよ、セータ。おいおい、聞いてねえぜ。吉原一の女がいるって言うから来てみりゃよ。どうやらコブ付きだったらしい。そいつが何よりの証拠だ。誰だ。なーに、ただの女好きの遊び人よ。鎖を断ち切りに来たか。この野王の鎖から火の輪を。吉原の女たちを解き放とうというの。見せてもらおうではないか。貴様がわしの鎖から火の輪を解き放てるか。わしが奴らの絆を断ち切れるか。
か。勝負と行こうではないか。地球人風情にこの野王の鎖断ち切れるか。夜の王は日の出とともに鬼にしやがれ。俺はよろずや銀ちゃんだ。覚悟はいいな。こいつでどうだ。よっしゃ。所詮我らアマントから国さえ守れなかった貴様ら侍に我が鎖断ち切ることなどできるはずもなかったのだ。負け犬は負け犬らしく指をくわえて見ておればよいのだ。この国が女たちが我ら強者に蹂躙される様を先に行った仲間たちと一緒にあの世でな。負けてなんかいねえよ俺たちは。今も戦ってるよ俺は。貴様キザ来るな。何してやがるてめえ。さっさと行かねえか。母ちゃん連れてここから早く逃げんだよ。嫌だ。金さん置いてオイラだけ逃げ出せって言うのかよ。みんな金さんはオイラにとっちゃ大切な家族なんだよ。そいつが聞けただけで俺はもう十分だよ。行ってくれ。俺をまた負け犬にさせないでくれよ。It's...